彦七の畑に大量の石をばらまいてしまいました。畑を見に来た彦七は驚き困りましたが、石をよくよく見るとどれもこれも同じ形をしております。彦七は合点がいきました。きっとこないだまんじゅうを山積みにしたやつが同じような術で石を増やしてばらまいたに違いありません。彦七はどこかで見てる狐にも聞こえるよう大声でこう言いました。いや助かった、石子へ三年と言って、石の肥やしは三年持つからしばらくは肥やしに困らないぞ。これが菜種の絞りかすだったら大変なことだった。うわぁ、やられた。翌朝彦七が畑にやってくると、石はすっかりどけられて代わりに絞りかすの山ができておりました。こいつは困ったなぁ。でも干からびた煮干しの出し殻じゃないだけマシか。こんなことを何回か繰り返して気の済んだ狐でしたが、他の狐にこの武勇伝を話しますと呆れたようにこう言われました。たわけ、見事に担がれてるぞ。え、菜種の絞りかすは効果が強く扱いやすい金皮と呼ばれる金で買う価値のある肥料の一つだ。じゃあ干からびた煮干しの出し殻はおそらく干し皮を再現したんだろう。これも金皮でかなり上等な肥料だな。またしても騙されていたことに気づいた狐はしょげ返り、昇進旅行へ出かけてしまいました。何ヶ月かして故郷に帰ると、狐は彦七とばったり会いました。いやあ、また会えるとは幸いです。実は、まんじゅうが苦手というのはデタラメでして、あのまんじゅうは美味しくいただいたのです。つきましては、お詫びとお礼を兼ねて、取れたばっかりの作物をお譲りしようかと、狐はたくさんの野菜をもらって、何とも言えない顔で家路に着いたのでした。ドットさん。